青鬼プロダクション桑島宝子と広橋亮の青鬼しゃべり、つれづれなるままに。お二人が最近ハマっていることは何ですか？朝ドラです、朝ドラです。じゃあ朝も見れる？何でもランキングをつけてほしいです。好きな食べ物、はい、何でもいい。好きな食べ物だ。え、何でもいいですか？何でもいいんですか？じゃあ好きな熊。え、好きな食べ物じゃないの？あ、多分、あ、もうまたとぶっ飛びましたね。え、好きな熊？どういうこと？熊、ベア。好きな熊ってどういうこと？3位、ヒグマ。急に言い出したけど、急に始めましたけど熊ね。2位、シロクマ。おう。1位、はい、月のマグマ。なんでなんで？かわいいから。え、なんでその3つなの？え、なんで月のマグマがかわいいの？あ、なんでですかね。ディティールの話か。あの、私動物園がすごく好きなんですけど、動物園で見る月のマグマがかわいいという話、はい、お気に入りの子がいるんですよ、やっぱり。名前もちゃんと分かってて。動物園の話しだす？あ、ほうこさん、やばい、地雷を踏んだでしょう。そう、あ、そうだ、ほうこさんもお気に入りの子いるんですよね。そうですよね。動物園なんてさ、はい、大人になってからさ、はい、行ったこともなかったの。あ、そうなの？うん、なのに本当にツイッターのおかげで本当にこの数年の間に、はいはい、行くようになりました。いや、なんかね、動物園のツイッターがあるのよ、うん、それ見るだけで癒されるね。いろんな動物の動画上げてるから。そうですね、うん、今日のこの子みたいな。そう、そうすると、うん、見に行ったこともないのに、うん、もうその子のファンになっちゃうみたいな現象が起こるわけですよ。もうずっとストーカーのように見続けるのね。その前あれですよね、ほうこさん、あのキリンちゃんを、ね、はいはいはい、ご紹介。そうなんです。上野のね、動物園のキリンのリンゴちゃんっていうのがいるんですけど、盛、うん、岡からお嫁に行ったんですよ。盛、ね、岡市動物公園から1歳か2歳の誕生日かぐらいのちっちゃい頃しかキリンは輸送できないんです、うん、だからもうちっちゃいうちにあの移動しなきゃいけないんですけど、うん、もうだから森岡で生まれてリンゴって名前になったんだけど、上野にお嫁入りして、でリンタ君っていう男の子のキリンがいて、うん、で一応ゆくゆくはペアにしたいってことで、あのリンタと、うん、リンゴちゃんと2人で、あ、岩手からお嫁入りして寂しくないかなってすごい心配になって、だから全然動物園なんて行かなかったのに、リンゴちゃんを見るために上野動物園に行くといういいで、そのリンゴちゃんがね、はいはい、子供を産みまして、わー、お母さんになったんですね。そう、赤ちゃんが生まれて、はい、2月2日生まれだったかな、まあ、それがもうコロナの直前ですよ、うんうん、2月2日に生まれて、はいはい、お名前を募集しました。はい、ひかりちゃんという名前になりまして。へー、3択ぐらいだったの、はい、光となんとかとなんとか、うんうん、この中だったら光だなと思って私はちゃんと光に投票したんですよ。そしたら光になりまして、今もうだから1歳ちょっと経っちゃったわけかな、もうすぐ大人になっちゃう。1回だけだから光が生まれてから、はい、緊急事態宣言が明けた直後ぐらいに1回見に行きましたけどね、会えたんだ、並んで、そう会いましたけど、まだちっちゃかったから可愛かった。もう大きくなってるんだろうなって思いますけどね。よかったら上野動物園に行ったらキリン車をよろしくお願いします。リンゴちゃんとリンゴちゃんとヒカリちゃんをよろしくお願いします。月のマグマはどこの動物園で見るんですか？月のマグマは、はい、あの多摩動物公園に初めて行った時にミチっていうクマさんがいたんですよ、うん、おばあちゃんのクマで、うん、それは月のマグマ、それも月のマグマだったと思うんですけど、うん、その時は未知のことを月のマグマとも思わずに、うん、もうただただ本当に、なんて言ったらいいんでしょうね、本当におばあちゃまが寝ているクマっていうより、未知さんみたいな。なんていうか、そこまでそんなにクマ好きじゃなかったんですけど、未知、うん、さんに出会ってからちょっと気になって、うん、でしかももうおばあちゃまだから、うん、なんかちょっと心配みたいな気持ちがあって、だから行けるときは割と通っ
ったんですよ、未知に会う。未知に会うために、はいはい、ちょっとやっぱり強者すぎるよ、りょうちゃん。タマに行ったことない。あ、タマっていっぱいキリンいるよね。います。いっぱいいるのよ。だから、うん、上野って3、今3頭しかいない。あ、そうなんだ。なんでタマにはそんなにいっぱいキリンがいるのかなと思って。でね、タマのキリンのユンちゃんって子が、盛、うん、岡にお嫁に行ったんですよ。あ、でもつい最近。書いてあったかも、ホームページに。見た？あったかもしれないです。はい、ユンちゃんが、うんうん、まだだから2歳とかだ。うんうん、まだ若いんだけど、盛、うん、岡のリンタくんが一人ぼっちになっちゃったからね、うん、あ、リンタくん待って、リンタくんは上の上だったよね、そう、違う、さっき名前間違ってる、待って待って、戻ろう戻ろう、上野は、上野なんだったっけ、リンゴちゃんの旦那はリンゴちゃんの旦那、リンタじゃない、リンタじゃない、でも盛岡にいるのがリンタくんだ、盛岡にいるのがリンタくんかもしれない、そこに上野にいるのはひなたくんよ、ひなたくん、間違えた、ひなたくんとりんごちゃんが結婚してひかりちゃんが生まれ、ひなただからひかりなんですね、多分そう、ひなたとりんご、はい、転生です、はい、あ、上野はひなたくんでした、で、盛、はい、岡はりんたくん、りんたくん、りんたくんは、うん、要はだからりんごちゃんのお父さんなの、あ、そうなんだ、うん、お父さんに当たるんだけど、はい、そのりんたくんが、はい、それでね、りんたくんとゆずちゃんってしたんだけど、ゆずちゃん、はい、ゆずちゃんっていうのがりんごちゃんのお母さんね、はい、そのゆずちゃん死んじゃって、それでりんたくんとゆずちゃんの間にりんごが生まれた後に、はい、かりんちゃんが生まれてんだけど、かわいい、妹のかりんちゃんがちょっと育ってきたら、はい、お母さん死んでて、で、かりんちゃんも富山に今度お嫁に行ったのよ、ついこの間、それでりんたくん一人になったから、はい、ユンちゃんが今度タマから行くって、このね、はい、動物園同士のトレードというか、うん、はい、移動がすごいなと思ってたし、いつも、うん、キリンをこう遠路はるばる運んでいくわけですよ。そうですね、大変なことじゃん。大変ですね。っていうのでもうすっごく毎回感動するわけ、なんかもう到着しましたとかあげてるわけですよ、その無事にね、着いたよって、で着いた後に、うん、その向こうの方たちがすごいこう様子を上げてくれたりすると、うん、その盛岡のこっちの人がよろしくお願いしますみたいなものやり取りがなんか泣けちゃうみたいな、はぁっていうね、なんかすごい心温まったりするわけ、それでね、そのゆんちゃんがたまに来た、たまから来たんだけど、り、うんたくんこの間亡くなっちゃったの、じゃあ今ゆんちゃんしかいないんですか、若くして未亡人になっちゃったの、だからちょっと心配してるの、だからお婿さん、若いお婿さんをどっかから、はい、そうですね、全国呼んでほしいなっていう動物園にね、もうまあ私多摩動物公園に行ってるからですけど、うん、キリンが一頭でいるっていうことがないから、やっぱ群れで、群れでいるんだ、多摩、はい、はすごいな、キリン王国だ、キリンだらけですね、じゃあ行ったらびっくりしますよえ、じゃあ多摩からもう一匹男の子を盛岡に、そうです、兄弟とかじゃなければ ね、 兄弟でもない子、びっくりすると思う、すっキリンだらけなんだ、はい、キリンキリンキリン、キリンキリンみたいな感じですよ、ほんとわさーって言いますよ、衝撃的だったんだよね、タマの紹介見たときこんなにいるの、はい、って思って、います青にしゃべり、も結局まあみちさんに会いに行って、みち、うん、さんはまあ会って2年ぐらいでちょっとおばあちゃんだったので、みち、うん、の姿がないってやっぱある時あって調べたら、うん、もうちょっとあの体調を崩しているので休ませています、うん、なんかやっぱこう外に出てくるって元気がないと、うん、展示ってされないので、うん、はあってもうそっかちょっと休んでいるんだななんて言ってるうちに、うん、みちさんがまあ旅立たれて、で熊の熊社には誰もいなくなり、そっからまたちょっと経って、うん、今度タロコとソウくんっていうツキノワグマが、タロコは上野動物園から来たんですけど、もともと野生だったらしくて、うんうん、そのまた私どうしても女の子が気になるみたい、タロコの方がすごい気になってソウ君は多分動物園で生まれてるから、うん、なんかアピールの仕方が上手なんですよ、こうお客さんの前に出た時に、ね、うんうん、ちょっと不器用な子の方が心配なん、ね、そうなんですね、りょうちゃんはツキノワグマ、まあ、タロコが好きなんです、あで、その答えが好き、そうです、ツキノワグマが好きという、ミチさんが好き、タロコが好き、うん、でたまたまそれがツキノワグマだっただけ、そうそうそうみたいな、でも好きで、その後普通にまあ白熊とかヒグマも見る機会があって会いに行けたの。ヒグマっている？
います。和歌山に行った時に会いました。はい、お風呂入ってました。あ、ほこさんのランキング。そうだ、そうだ、霧の話したから。ほこさん3位、2位、1位。私だから、今一番好きなのは、はい、森岡市動物公園で動物って動物動物動物話でしょ。いや動物じゃなくてもいいんです。ヒューマンのタフ君が好きですね。へと、あとあのカナダカワウソのカエデちゃんと、カエデちゃん、はい、あとどう3位なんだろうな、3位なんだろうね、アメリカパイソンのリカちゃんにしとこう。誰もわかんないじゃん。いや、でもこれを見て調べたら、私のツイッター見たら大体リツイートされてる。あ、そうなんだ。その3つはリツイートされる率が高いので、どこら辺が素敵なんですか？タフ君は多分ね、うん、すごく綺麗なピューマなの。なんかバランスもいいし、目も綺麗だし、なんか性格も良さそうで、あの、うん、そんなに結構アップで見れるんですか？うん、あ、そうなんだ。あの今はすごいよ、動画だったらもうめちゃめちゃ見つめ合えちゃったりとか、ないですね。あのね、本当はね、ニーナっていう、うん、ピューマが静岡からお嫁に来たの、はい、タフとニーナのをペアリングするっていうやつなんだよ、はいはい、ニーナがすごい可愛かったのよ、はい、ニーナニーナって、私ニーナをリツイートすごいしてたんだけど、あのある時そのちゃんとこう映してる、うん、なんか動画のあれでなんていうのかな、ライブ配信みたいなやつを見たら、はい、タフの方がバランスがいいからだなと思って、なんかちょっとね、タフ君派になったっていうだけ。なんかちょっとニーナも可愛いんだけど、待って、ランキングの中で、うんうん、あ、そうだ、ニーナが入ってないの、そうだから、1位がピューマで、1位がタフで、2位はカワウソも、そうだね。あの、カエデちゃんで。が、パイソンにいて、ニーナはすごいランキング下がっちゃったんですけど。ニーナは、だから2位でいいや。1位がタフ君で、2位がニーナで、3位がカエデちゃんで、4位が、はい、リカちゃん。あれだって、クロワッサンの話したかったんだけど。クロワッサンも好きですよ、最近。好きな食べ物ってせっかく言って、振ってるのに、クロワッサンの話をしないで、急にクマとか言いました。だって。クロワッサン好きですか？好きですけど、クロワッサンって角食の方が好きです。角食？食パン？食パン好き、私。そ美味しい、あ、そうなんだ、うん、なんかいろんな美味しい食パンあるじゃない、今、はい、だからいろいろ試したりとか、そうか、してみますけどね。食パンそのまま食べるんですか？ジャムとかバター、バターとかも塗ります。そうだ、なんかバターも美味しいの言ってましたね。フランスバターの話をしてた。フランスに行った時だ、それ。そう、うん、フランス行ったんだよね。そうだそうだ。バターが安いから、こっちで買うより全然安いから向こうで買った方がって言って、すごいバター買って帰ってきたんだけど、うん、そう、懐かしいね。懐かしい。で、クロワッサンなんですけど、はい、どうぞ。クロワッサン、え、あれ、もしや時間大丈夫みたい。はい、クロワッサンの話はどうぞ。すごい、どうしよう、そんな大したことじゃないです。どうぞどうぞ。クロワッサンってどうやったらこぼさずに食べられるんですか？無理です。それは無理です、諦めてください。それをこう研究したいです、今。あ、そう、あのボロボロこぼしながら食べるのも非常に幸せなんですけど、袋のままなんか袋に入れて食べるみたいな。そこにかけらがモハモハモハってなるじゃないですか。それはしょうがない。あ、ダメ。それをなんかこう、うん、綺麗に剥いで食べた方がいいのかっていうのを考えます。剥いで食べるの、だからそしたら層がいっぱいあるのが、こう上手に取れたら綺麗に食べれるのかな、うん、ごめんなさい、そんなどうでもいい、どうでもよくない、使っちゃった。休憩しますか？いやいや、まだまだ大丈夫。え、なんでダメ